さ、次のフロアへ。これ麻袋がいっぱいなんだよな。いや、はい、どうもこんにちは。さて、でべったりね。で、あの麻袋いっぱいんだけど、はい、よけ、後ろ早こんな早い、あ、むず、もっかい。そう、麻袋いっぱいあったじゃん。これ中身がなんかあんまり見たくないもんなんだよな、猫ちゃんの。待って、どうする。まず右に避ける。右、後ろ、来る、前、来る、来た、わー、ちょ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 、あ、むずよく途中まで避けれたわ。もっかい、どうやってやったかもう覚えてねえや。こうして、こうして、前からも来る。で、もうこれいけるぜ、オッケー、いった。で、これ見たら、そう、破けてて中身が覗いてんだけど、中身見ると、え、死ぬなよ。あ、うん、そう、嫌なの見ました。いや、そういえばこの家ってね、魔女の家なんだよ。知ってた？あ、そう。じゃあ、魔女って知ってる？え、なんか、ふざけて読んでたら、なんか大事な話？魔女って知ってるか？知ってるよな、エレン。うなずく。そうだね。君を殺そうとしてる、この家の主のことはね。僕？僕は彼女については、よく知らないんだよ。本当だよ。お前は誰だ？誰なんだ？気になるけど進んでいきましょう。ああ、そしてね、ここのミッションは、カエルは私を好いているのよね。うん、これさ、前回やってなかった方、首を振る、やってみようか。すると、あ、ごめん、昇進させちゃったか、申し訳ないから、もう一回、冗談冗談、おいで。うん、カエルがついてきた。お前だけは味方だよな。よし、セーブして。さて、鉄骨あたり、サハラ行ってこい。はい、お安いご用だい、頼もしいぜ。レバーも引けちゃう、万能ガエル。よし、おいで。うん、ここわかんないわ。あい、こいこいこ、よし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 。いやー、びっくりしたそうだった、忘れてた。あんなんでもうビビりたくねえよ。よし、じゃあこっち行けるようになりました。うん、あれ変わってんな。鏡合わせ、左右対称にするっていうミッション。そうね、鏡合わせに。君誰？見えない何者かが座っている。こっちにはいない。あら、あ、自分が座ればいいのかな、最終的に。 OK、 だったらいけるよ。じゃあ鏡合わせってことで、まずこの観葉植物、ん？動かせない。こっちか。うん、そうね。こっちを動かして、はい。あ、チョコのケーキもあんのか。それは、エレンちゃん食っちゃうか。うん。固定されてる。あ、あんのかな？中に。ケーキは一皿余っている。取る。ケーキ。で、これが多分チョコケーキ。だね。うん、美味しそうなチョコレートケーキ、これを置く。で、フォークがないな。フォ、あ、上にある。うん、棚の上にフォークがある。これ持ってって、うん、そっちに配置。銀のフォークね。よし、ここは普通にできそうだな。で、カエルくんはここに座っといてちょうだい。はい。そして絵合わせ、これはどれでいけるかな。反応がない。あ、じゃあ右側だけで変えるんだったら簡単じゃない。うん、日傘を差す少女かなにすればいいだけだけど、ない。どっかにさ、傘があるんじゃない。で、傘を渡してあげるみたいな。ちなみにバラは、あ、今回は本数合わせは必要ない。了解。あ、そして、あそこもやんなきゃ。ここね。紅茶の瓶やお菓子の缶。並び替える。これ違うね。並び替える。合ってるかな？うん、合ってる。さて、傘がない。一旦セーブしよっかな。猫ちゃんセーブお願い。傘？ん？こっち変わんないもんな。ん？
絵画の中から女性のため息が聞こえる。耳を澄ます。ん、まったくあの人ったらどこ行っちゃったのかしら。あの人、あ、でここだ。呼んでるよ。え、違うの。アイテムは何もない。でこっちはいけないはず。うん、え、じゃあこの部屋の中で何かするんだ。ん、まさかまたあの陰気臭い女のところに行ってるんじゃないでしょうね。え、浮気してるってこと。もう一回喋ったら変わる。いうこと。あ、変わるな。反応がない。陰気臭い女のところ、こっちに移動してんのか。これでもう一回調べると、反応ないか。え、なんだ。いや、この部屋でできることはもうない気がする。戻んのかな。もうここは用済みでしょ。どっかにさ絵画があって、なるほど、そうだ、きっとそうだ。どっかに絵画があって、そこに一人出張してんじゃないか。こんなに戻るなと時ノーマルモードではなかったからちょっと不安ではあるんだよな。あ、下の部屋か。こっちにさあるよな。あ、二人いたっけ。ここって海外の女性は楽しそうにおしゃべりしている。話してみる。あら、何かご用。そう、わかったわ、すぐ戻るわね。おお、すげえ。不思議屋敷、面白、ホグワーツだな。よしよし、これでいいんだな、きっと。面白いな。はい。もうこの屋敷全体がもう、謎解きの舞台だな。一応セーブ。これで、戻ってきてるね。うん。どう？楽しい？あ、いや、スイッチ押す必要は？もうないんじゃないか？一応押してみようか。あ、そうね。消えちゃうか。もう一回。これでもう鏡合わせかな。よし、完成。ってことで最後に座ると、一丁上がりでい。あれ、あれ、なんか違う。自分も半透明にならなきゃ無理っすか。あ、違う、忘れてた。これだ、これを、あれ、これ剥がすんじゃなかったっけ。もしくはこっち。いや、なんもない。あれ、ちょ、これ邪魔なんだよ。え、自分が持ってるこの手紙、なんかそれっぽく置けないっすか。違う。あ、ごめん、よく見たらさ、チョコケーキさ、向きこれじゃ違うんだよ。あ、なんだ、そんなところがあったのか。で、これでやっと剥がせる。オッケー、なるほど。はい、失礼しました。これで座ればオッケーかな。はい、座る。カチャ？うん、鏡合わせになりました。よーし、OK！ クリア。え？あ、なんで？なんだエレン。じゃあ、なんかもう、ややこしいんだよな。エレンはビオラ。今のエレンはビオラ。ん？違う。今、ちょっと現れた、ふわっと来たエレンは、あれはビオラで。今このビオラ？ん？ビオレ？違う、ビオラ違う。ビオラだ。ビオラ、うん、そういうこと。わからん。で、おいで。カエル連れて行ったらもうセーブできないっけ。あ、セーブないな。じゃあ先にセーブするわ。はい。あ、ちなみに半透明くんは消えましたね。はい、よし。んで次はヘビだよな。ミッション、次のドアを、あ、進んだならばその次のドアまでもうどこも見ちゃいけません。はい。本はとある病気の症状の話読もう。母の香りに包まれていればエレンはどんな苦しみも忘れることができました。なのになんで刺したんだろうな。しかしある日、母はエレンを愛することをやめてしまいました。なんで。エレンの視線の先には何があったのでしょう。母の綺麗な白い靴、キラキラと光る荷造り用のナイフ。出ていくんだ。はあ、なるほど。それはとても寒い夜の出来事でした。
お母さんもこの家耐えられなかったか。まあ主に旦那さんかな。うん。かといってさ、そのエレンちゃんを置いていくのは違うだろう。で、ここね。気になるものがいっぱい来るし、そこ。死ぬんすか？それマジで？ノーマルモードでは幻影だったあのナイフ。今回はガチモンか。もう一回いきます。これ引き返すのありなのかな？引き返す。これは別にセーフでしょ？左右に行かなければ多分 OK。いや、同じか。まあ、試しにじゃあ、左右に避けてみるか。多分ダメ。あ、いけた？あ、いけたじゃん。あ、見なければいいってこと？単純に、オブジェクトを。で、ここ、まあ、一応見とく？どうなるか。右行ってみます。すると、あれ？あ、あのミッション、そもそも変わってるってこと？伏せ字になってるから分かんなかったけど、ノーマルモードとは違うってこと？見るよ。あ、見れるな。とある病気の少女の話、読もう。エレンは母を、わー、殺しちゃったよ。自分を愛してくれないのならいりません。なんてこと。エレンは父を殺しました。自分を見てくれないのならいりません。エレンは家を飛び出しました。そして黒猫の姿をした彼に出会いました。彼？新しい登場人物、ニューカマー。誰？彼はエレンに言いました。エレン、君に家をあげるよ。彼？男？てっきりそれが魔女かなと思ったけど、お前か？僕の助け必要？ちょ、怖い。いや、まあ、うなずくか。ああ、セーブね。はい、ありがとう。え？お前何者なの？悪魔と、悪魔か！悪魔さんだ！はい、悪魔と魔女、読んでみよう。悪魔は、人間の魂を食う。しかし悪魔は実体を持たず人間を殺せない。だからエレンに殺させてるのか。魔女は悪魔に人間の魂を捧げる。対価として悪魔は魔女に魔法を与える。悪魔と契約を交わした人間のことを魔女と呼ぶ。まあ実際そういうことやな、魔女って。日記の切れ端、これはエレン日記、エレンズダイアリー。何も書いてねえじゃねえかよ。なんかこの空白がなんか前衛的な詩に見えるな。その言葉を聞いた時、あなたの細い首を倒りたくなったの。倒る？ノーマルモードであったあの白い花を倒った。それとなんかつながってきそうだな。待ち望んでいた言葉だったのに、殺してやりたくなる言葉でもあったのね。ここの殺すは伏せ字にならないんだ。あれもしかして、いやでも今までの伏せ字はもしかして殺すじゃないのかなって思ったけど、関係ないかな。私は手を伸ばした。でもあなたの温かい手に絡め取られてしまった。演技を忘れてしまいそうになったのはただあの一瞬だけよ。ちょ待って、むずい。そもそもこれ誰の日記？エレンじゃないのか。いや、お母さんかな。お母さんの日記か。待ち望んでいた言葉だったのに、殺してやりたくなる言葉でもあったのね。ん？お母さんっぽいな。演技。母としてエレンを愛していたのは、それも演技だったみたいな、そういうこと？ちょっともう一回セーブだけしといて、進むか。なんか怖いんだけど、みんな怖い。ああ、これね。蛇は腹を空かせている。ここなんか穴あるな。壁に小さな穴が開いている。ん？絶対なんか使うんじゃねこれ。で？中の様子は見れるはずなんだよな。耳をまず当ててみよう。大きなものが地面を這いずってるね。蛇だから。扉を見る。扉には手のひらほどの大きさの覗き窓がついている。覗く。すると、ぬめぬめと黒びっくりした鱗が見えると。はい。開けたらどうなるかっていうと、まあもうセーブしてからいっか。はい。本当に。見ちゃう。変わらず、蛇がガブと。ああ、そうだね。
まあカエルくんを入れるのは変わんないのかな。行ってみよう。だけどさ、この小さな穴すげえ気になるな。まあ同じようにまずはカエルを窓から入れる。嫌がってるよね、ごめんね。あ、あれ逃げた。おい待て、てめえ。隠れちまった。捕まえる。壁の穴が狭くて捕まえられない。いやーそうだよな、無理やりだもんな。むしろこれで良かったのかもしれない。代わりのものが。あ、あの通路消えた。もしかしてぬいぐるみか。あ、持ってきるわ、これだ。あ、これが一番いいわ。うん、ぬいぐるみ。お、アムアムしてなさいよ。はい、カエルのぬいぐるみ、これを入れる。するとどうだ、食うか食うか。え、暴れてる。え、カエルくん大丈夫。カエルくん隠れてるね。捕まえる、おいで。うん、オッケー、よかったよかった。え、結局覗いてみよう。何もいない。あ、じゃあオッケーなんじゃないですか。セーブだけしに行くわ。もう誰もいないらしいから行ってみるか。はい。本当に？本当じゃない！いないんだよな？嘘じゃねえかよ。カエルくんにまた言ってもらうのかな？もうあなたと目を合わせない。嫌がってる。ごめん。すると、結局食われんのかよ。どう？カエルくん？入るよ。本当に？うん。いる？いない。いや、じゃあもう結局変わんねえじゃん。ここでしょ？うん。はあ。ああ、カエルくん、どうしてって顔でもう見ないでくれ。はあ。さあ、じゃあ新しいフロアですね。猫ちゃん動いてるし、ぬー。気をつけて。気をつけて、気をつけて済むぞ。ここでストップ。もしくは、ここ？ここを通る。オッケー。猫、はい、セーブさせてくれ。はい、無視しないよ。行くぞ。怖え、猫の像マジ怖え。だ、大丈夫か。大丈夫ね。よし、はい。このフロアはなんだっけ、ミッション、片目を閉じるやつだ。あれ、早速もうガン開きだ。ちょ、おー、見てる。これさ、目の前行ったら食われそう。行ってみよう。あ、食われない。見てるな。みんな目開いてる。ノーマルモードでは、固めだったか、固めってことで、こういう感じ？固めだけ出しといて、ここに、あれ？通路ない。だってさ、こっち側行っちゃうとさ、もう両目あるって感じじゃない？あ、違うんだ。あったぜ！あ、いいの？変わらずここでいいの？死ぬ！マジ？まあそりゃそっか、ノーマルモードと同じなわけがないもんな。じゃあどうしよっかな。いっちゃん右端は？右端のここないな。調べよう。うん、はって進めるほどの小さな穴が開いてんだよな。進んでいいわけないのよ。まあ一応ね、どうなるか見てはおくけど、下からズシャーンでしょ？うん。ピーン！いや、もしくはさ、さっきと同じ通り？これ伏せ字になってるけど、ミッション変わってるとか。片目、濃い目、卵とじ。関係ない、全然違う。そのラーメンの注文じゃないしな。片目、濃い目、多め。こってりさんね。目を、つぶらせるとか、やっぱり。違う。うん。なんもない。ちょっとしらみつぶしかな、これは。おっと？閉じられた目が？壁に描かれてる？あ、こっち側、反対側とと？見えないけど。うそ！え？あ、こっち側にもあったの？絵が。
待って、やめる。あ、なるほど。同じように書かれてるんだ。ってことは、こっち側にも書かれてるわ。え、だからといって、ちょっと待って。閉じられた目。うんうん。で、ここは、開かれてる。あ、じゃあ、ここってこと？多分、ここに口があるよね。口の絵がある。一旦やめる。こっち側？開かれた目。開かれた目。左は？閉じられた目。閉じられた目。あ、オッケー、やっぱそうだ。ここ、片目閉じる状態の口に入る。見えないのはずるくないっすか？あ、オッケー、オッケー、でも進んだよ。すごいな。本当にハード。で、そこなんかさ、出てるけどさ、引っかかるわけないよね。なんで存在するんだろうってすげえ思ってる。まあ、行こう。で、猫ちゃん。いや、この回は静かだね。そうだね。ちょ、試しにさ、ちょっと死んでみるか。ナムさん！え、普通に死ぬんかい。さあ、ということで、ここのフロア、頑張っていこうと思うんだけど、まずは右から見よっか。あれ？開いてないんだ。左は？開いてる。ここの謎解きむずかったなぁ。あれ？あれ？普通だよね。鏡のビオラちゃんおかしくね？鏡には両目のない自分が映っている。怖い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 。ティーカップ。これは？可愛らしい小さなテーブル。で、ここにオルゴールあるんだけど、ネジかけてんだよね。で、これで鳴らしちゃったら、おそらく兵隊さんに殺されるんだよな。オルゴールは、なんだっけ、12で鳴らせっていうミッションだったけど、伏せ字になってるから変わってると思うんだよ。ちなみに、出たら、そうね、撃たれる。これは変わんない。じゃあ、まずそのネジを探す必要があるんだけど、ネジは右の部屋にあったんだったよな、確か。他に行けるのは、こっちか。びっくり箱がある。ガンガン、ぐちゃぐちゃじゃん。はい。とある病気の少女の話、続き。こうして、エレンは魔女になりました。黒猫が悪魔ね。魔女の家には、奇妙な生き物たちが住んでいました。彼らとのおしゃべりは楽しいものでしたが、エレンの心が温まることはありませんでした。なぜなら、彼らは人間の心を持ってはいなかったからです。うん。ある日エレンは彼に願いました。人間の友達が欲しい。黒猫の姿をした彼は承諾しました。しかし、そしてビオラちゃんが連れてこられたっていう話なのかな。あ、で、しかしって言ってんな。何か条件があったのかな。待て待て、このゲーム怖いだけじゃなくて話が面白いんかい。素晴らしいね。悪魔？ああ、セーブか。ちなみに、上の部屋はいけんの？いけるね。あれ？何？何何？頭があるけど、女性の首が花瓶に飾られている。両目がない。目の色を当てるパズルじゃないんだ今回は。見てみよう。おめえが引く必要ねえからシャシャってくんじゃねえよって言われてる。ムカつく。破れたページの切れ端読んでみよう。4人の女性は瞳を奪われてしまった。瞳の所在について以下のことが分かっている。あ、瞳を探すのか。赤色の瞳は見えざるものの中、青色の瞳は腐ったものの中、緑色の瞳はなんだらかんだらかんだら、わからない。茶色の瞳は赤い箱の中。ちょ、これ喋っとこう。激写っていう感じか。瞳の研究、読んでみよう。瞳の色は人によって違うものである。特にこの地方の女性の瞳の色について以下のことが分かっている。これ俺ノーマルモードの時さ、もう難しく考えすぎた。シンプルでよかったんだよな。彼女たちは髪の色によってそれぞれ瞳の色が異なる。うん。髪は銀、黒、金、赤。瞳は茶、緑、青、赤。条件一緒はな。うんうんうん。そうね。ちなみにここは？鍵。何か書いてある。4人の瞳を。まあ、探すんだろうね。赤い瞳は見えざるものの中。
青は腐ったもの、緑は分かんなくて、茶色は赤い箱の中。赤い箱、それは分かりそうな。あ、オルゴールの中かな。だけどネジかけてんだよな。何からすればいいんだ。もうひたすら探すしかないのかな、ここも。あ、これか、赤い箱。そうだ、箱の中に赤い液体が溢れている。手を入れる。ぐじゃって言うな。小さな玉が入っていた。目玉だそれ。茶色の瞳。うん、これで茶色の瞳はクリアだね。見えざるもの、見えざるもの、それぞ博打の真骨頂、カイジですね。うん、最近カイジをなんか寝る前に読むのにハマってまして、まあ、読み返してんだけどね、ついついカイジの話が出てしまうよ。ちなみに僕がカイジで一番好きな戦いは、あの麻雀の17歩。あそこの強欲な社長との戦いが俺はすごい好きだな。ちなみに兵隊さんは？なんもないかな。これもまた戻んのかな。あれ、赤い瞳の人ってさ、茶色い瞳だったっけ。はめれるからはめてみるか、とりあえず。どうだ。おなんか駆け足だ。兵隊のネジ。あ、合ってたか。うんうん、兵隊のネジ。じゃ、一旦セーブしよっか。はい、巻くってこと、兵隊に。死にそう。あれ、使いやすい場所は見当たらない。あ、じゃあオルゴールに使うのかな。え、でもさ、兵隊のネジでしょ、違うんじゃね。あ、いける、はめる。オルゴールを鳴らした。曲は変わらず、こちらのナンバー。え、これで出ると兵隊はいるけど。あ、待って、あ、受けれた、逃げれた、逃げれたの。え、ん、背中に小さな穴が開いている。あ、この状態でオルゴールからネジ外して、兵隊止める。うん、止めてネジを引き抜いた。兵隊にはめるんだ。すると、あ、怖いよ。どうなってんの。はめる、はめた。え、おいおい、生きてますか。死んでいる。まあでもわざわざさ、ネジ、あ、回せんじゃん。オッケーオッケーオッケー。え、どっちに。左に回すもんでしょ、きっと。うん、なるほど。向く方向、あ、これでドアを壊してもらうのか。左に回す。放て、放てない。右に回す。オッケー、そうだ、扉壊れた。びっくりしたね。物騒だな。悪魔が何言ってんだ。よし、進んだ。